東邦大学附属東邦中学校の皆さん、こんにちは。サワヤンゲームズでした。誰だよお前、どけよお前、ふざけんなよ。どけよ、誰だよお前。ふざけんなよ。誰だよマジで。金井塚、ふざけんなよ。何お前やってんだよ俺のチャンネルで。ふざけんなよ。はい、ってことで始まりました。皆さんお久しぶりでございます。どっか行けよお前。何が東邦大学附属東邦中学校だお前。調子こくなよ。はい、ってことで皆さんお久しぶりです。ちょっとね、しばらく休暇を取って、沖縄の方に行っておりました。はい、素敵な海、僕の作業用動画、見てもらった人なら分かると思います。はい、非常にね、気持ちいい休暇を、過ごさせていただきました。でもちょっと音量が低めだけど、まあいいでしょう。あとで調整しよう。はい、あとで調整するとして、まあ一旦ね、まずメダル集めて、久しぶりのマリオカートなんでね、もうね、禁断症状、あ、まあ禁断症状というかね、純粋今、ゆっくりお休みさせていただいたんですけども、はい、ちょっとその間に、はい、ボリューム調整して、はいはいはい、OK、完璧。はい、完璧です。まあ今日もう1列目からね、もう1位取るんで、はい、あ、すげえロンキー入るじゃん。はい、エイトを解放して、お前それ、絶対スターだけは俺が拾う。絶対にスターだけは俺が拾います。何が何でもね。はい、しつかりスターを拾って、これダブライト回収していく。はい、強い。うわ、まだ右の親指が折ってなかった。いってー今の。ちょっと待って、ダイパンできねえわ今日。今日ダイパンの時に金塚やってもらうから。ダイパンできません、皆さん。そうなんです。実は僕のツイッター見てくる人は分かると思うんですけども、休む前日にですね、ぶち切れてしまって、親指をかなり負傷してしまいました。はい、それがですね、本当にまだ全然治ってなくて、ちょっと治ったと思ったんだけど全然治ってませんでした。本来ならまだまだ休むべきなんですけども、まあもうやむを得ず活動再開ということで、今頑張ってる次第でございます。さあどうしましょう。これで使うか、使っといて6位で割ってるから、ここすぐ使って、イカスミ使って、サンダー振らないから。サンダーどうですか、もう一発取られる、取られるが、これ投げとこう、投げといて、人やれて。はい、さーい、素晴らしい。でこれマジちょっと待って、マジやばい、親指がマジで親指やばいんですけど、皆さん、騒がしい日々が戻ってきてまいりました。引き続き僕のことよろしくお願いします。名前は魔のままでね、じゃあノーボーに変えます。大レース来ました。シャー、はい、第2レースはカラカラ砂漠。本当にさっきカナップが挨拶してたけど、本当に気づけば危うくチャンネルが乗っ取られて終わったぜ、マジで。うん、全然触れてなかったけども、普通に始めようとしたからね。うん、ここ、まあ、多分気遣ってスタート代わりにやってくれたのかもしれないんだけど、はい、ちょっと東邦大学附属、東邦中学校の皆さん、大変申し訳ございませんでした。この後もう一回叫ぼうかな。この後もう一回叫んで、ちょっと気持ち込めていくか。はい、まず NW をしっかりとしばいて、メダルを、回収していきます。メダル出ないな、メダル欲しいな。やはりね、3日ぐらいマリオカートやったらなんだかんだ、そのブランクはな、少なかず少しはあるはず、少しはね。さあ8位で割って、こっちからこのメダル2枚回収したいんだよね。ここでこっちからこのメダル回収していく。はい、素晴らしい、素晴らしい回収委員会、素晴らしすぎて自分に脱帽する。さあもうメダル10枚、これいっていいでしょ、これいっちゃっていいんじゃない。はいはい、これ交換だね、これ交換です。このマキシマム記録は非常に弱いんで、いりません、いらないの極み。テイサー使って赤さんをパクると、パンパン、パンとアイテム1個取って、2個取ってパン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 、はい、全部交換して、あー弱い、あそこの交換難しいんだよね。まあ、とりあえずここら辺まで来て、サイでしょ。振るかな、ダローマンして、振ったと思う。あー、オッケー、すぐ使って、もう一回停止かな。キラが2本出てるからね、多分振るんだよね。多分振ります。この後振るはず。普通に。アイテムいこうって。ちょっと止まりすぎかも。止まりすぎかも。止まりすぎかもしんない。止まりすぎた剣心かもしんない。止まりすぎた剣士かもしれないけど、山田ある。さあ緑コーラをぶん回してて、ここで使う、どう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 、サンダーあるでしょ。いやー、スター引けない、ここで
引けたらめちゃくちゃ強かったんだけど、キノコ1個使って、もう1個使って、いや弱すぎる。そうだよね、だってキノさん持ってたんだもん。危な、これ3打ないパターン、トゲいってる。もうこまいきます。あ、ブラすぎる。あれ引いてたらマジ切れてた。キノコ使って、当たり、やったった、うわーイエー。え、調子よくね、復活して帰ってきたサウジ調子よくね、普通にうまい走りしてんじゃん。ねえ、テスト前日時のやつにちょっと負けてるけど、そいつには勝たなきゃいけないね。はい、え、第3レース行きましょう。第3レースハイラルサーキットへってことで、さっきのレース大パンなかったね、うん、そういえば気づけばよかった。ちなみにグーならいけるかな、グーならギリいけるかもしれない。はい、ってことで、気を引き締めてやっていきます。これちなみに沖縄、スタート行ってて、何をしてたかとかね、何が起こったかとかね、今日の2本目の動画で話したいと思うんでね、ぜひね、2本目の動画、興味ある方ね、もう ちなみにやばい事件が、やばい事件、あ、もうやばい事件が起こったんで、興味ある方ぜひね、見てっていただけると嬉しいです。本当にね、やばい生き物と、僕が遭遇して、うん、危ない目に遭ったっていう話を本日の2本目の動画でします。マジで危うく、帰らぬ人になったって話を今日します。もうほぼ全部言っちゃったんだよね。ほぼ全部言っちゃったんだけどね。これで2本目でその話しなかったら、お前しろよって言われるからね。ちゃんとしないとね。ちゃんと していかなきゃいけないけど、質からリスク決めて、ブランクを全く感じさせない完璧なリスクを決めて、危なすぎる。ちょっとこれ、早めに行こう。早めに行って、これ、ジャンピングを決めながらスターを表にして、さあ、キラーが、どうだろう、まだ3打出てなさそうだけどな、どうなんだろう。どうかちょっと全然わからないけれども、どうしましょうって話。一回使っとくかも。トゲもいってるし。ワンチャン、またスター引ける？本当にそんな引いちゃっていいんですか？これちょっと、あえて使う。あえて使ってワンチャン3打出てない？これワンチャン返しとかない？ないかー。もうちょっと運搬するべきだったから、ここで振るのか、多分。何や！ねえ、もう意味がわからない！純粋に！今のは！マジで落ち着こう、落ち着こう。これ落とさなきゃやめてね。 OK、 赤コロ持ってる、赤コロ持ってる。 OK、 とりあえず、あ、待って、閉じないで、閉じちゃうよね、閉じっちらしちゃってんだよね。これサンダー振らないじゃん全然。 OK、 投げてくれて、芝居でもう伸びろ、パー、またそう、今すぎる、いい感じで上がっていくんだよね毎回。うん、休んで3日から久しぶりマリオカということで、もう6レースだけにします。456、あと3レース皆さん、見納めください。ごよろしくお願いします。さあ、何がサメになるかな。さあ、もしかしたら金井塚がサメになってるかもしれない。金粒がサメになってる時は皆さん、その時は、どうか温かい目で、ね、温かく彼を向け、受け入れてやってください。よろしくお願いします。さあ、まずは込められるよね、はい、1枚2枚、3枚、ありがとうございます。さあ、そしてこの2枚も俺が取る。はい、ありがとうございます。で、このキノコ使って一旦離れて、一旦後ろから離れて、まず1周目でやるべきことはとにかくメダル集めることだから、この取っちゃって、あ、パッチーナパッチーナで、パッチ、パツチーナでジャンゼリードして、はい、もうこれ弱いんだよね。で、こっから先制離脱、こっからしつかりと先制離脱して、この裏を通る。誰も俺のことを見つけられない、この忍びのごとくのムーブ。あ、誰や、モート覚えたわ。あの絶対不用意に俺のこと引いてきたモートは覚えた。俺のこと不用意に引いたモートは絶対忘れない。あいつだけは絶対許さないからな。うん、まあめちゃくちゃ弱い位置とか全然いいんだけどさ、イカスミってさ、なすりつけられないのかな。これ9位で割って、あー、これちょっと待って、これ使うの遅かったかも。相手前止まんないかもしれない。サンダ振ってくんねえかな。止まってくれる。出ないか。サンダー振っても、あ、振るか。いやー、ここで裏スターだったら勝ちなんだけどね。まあ一旦これでいってみるか。一旦これでいってみます。一旦これで
2回ジャンピングアクション入れてぴょぴょ飛んで、オッケーオッケー、悪くない。何、テストの前日に風邪を取られて、まあむしろいいでしょう。むしろ前日に風邪を取られるぐらいが、あ、お前杖も持ってんな、これあいつ強いな。でもトゲ行くんだよ絶対に。どうしよう、止める、こいつ止めなきゃいけない。使われたらたまったもんじゃない、強すぎアイテム。キノコ1個引け、1個引いて、キノコ使って前日に当たれ、前日に当たれよ、クソバタリー、一瞬取れない、めまいだ。いやー、テストの前日に勝てない。1位取れなかったら沖縄に戻る。はい、もう1ヶ月沖縄行くわ。さあここで1位取れなかったらもう1ヶ月沖縄、はい、そういう罰ゲームを自分に設けて、はい、勝てる気しないけど、どうやって勝つんだよ俺。パパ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 ン、うん、これ勝つのレース、もしかして。もうめちゃくちゃだ、取られるし、めちゃくちゃです。これもうカットでいいでしょ、これカットでいいよね。テスト前日、テスト勉強しろお前。さっきのレース、もしかしたら多分レース自体カットしてるかもしれないんだけど、テスト前日が強すぎるんだよ。お前テスト勉強しろよ、絶対お前さ、ここスタート、お前テスト勉強せずにマリカーばっかやってさ、お前明日テスト泣くだろ絶対に。お前、俺分かってるよお前のそのパターン、俺は分かってるよね、お前が俺のメダルねえ、俺のメダル1個でもいいからちゃんと拾いに行くよ、1個でもいいから、1個でもいいからちゃんと拾いに行くからね。オッケーオッケー、前のやつ完全に、テレサいるし、どこにいんのね、メダル欲しい、ね、メダル残せ、メダル欲しい、マジでこれは俺のメダル。テスト前日がまた完璧な打開決まってしちゃったよ、テスト、うわ強いもん引いちゃった、これもう打っちゃう早めにで取られる気を、ねえ弱い弱え、ガチでキノコだけ使いたいな、うまい、いいキノコだけ使い、いいよこのキノコだけ使い、いいよ。オッケー、なんか吸ってもらって消えといて、なんか投げてね、なんか投げてね、ダローガしてパツコも使う、一人やっといてね、食えマジでいい加減、アイテム割れてる、素晴らしい、いいアイテム交換、いいアイテム運搬だよ、パクるのなしでマジで当たってる、これいけるんじゃね、パッ、なんでだよなあ、なんでてめえアガモラ持ってんだよ、当たったらマジで開くよ、トゲいってる、まだ分かんない、さあキロも引け、引かれてる、おお前もう絶対勝てた、またテスト前日1位、誰かテスト前日止めろ、2万2000リートルテスト前日が暴れ散らかしてる、テスト勉強しろ、ここスタート、もしかしたら逆かもしんない、彼は天才でもう勉強ができてて余裕をかましてマリオカートやってるかもしんない、そんな天才と俺はマッチングしたのかもしんない、そんな天才に勝てるべく勝つべく今から俺の全力を出す、全力出すわ、アニメゴっていいよ、ゴリラに押されたからも粘る、吸いたくない、実に吸いたくない、
絶対投げられるから、あんなもう目に見えてるから、あんな目に見えてるから、絶対投げれば目に見えてるわけだから、あんな OK、ダブライン取って、素晴らしい、冷静な対応いいよ、冷静な5いいよ、ちょっと何キロこうか、だとしたら、だとしたら前、前で前やられてる、メダル1枚取って、こいつやる、チロも使ってマイク、ナイスミドさん、ナイススカルプディ大好きで、メダルも取れる、素晴らしい、福神漬け投げろ早く、福神漬けがしばかれてるだろうが、いっ、オッケー、グライド前、スカルトゲームいってる、素晴らしい、ジャンピングアクション、こう伸ばすよ、伸ばしていくよ、伸ばしたか分かんないけど、伸ばしたか分かんないけど、誰シングルでいい、俺じゃない、ただバナ持ってるやからがいるから、危なすぎる、冷静に冷静に冷静に見てるよ、冷静に状況判断できてるよ、クラクションナイス、スカルプティ素晴らしい、オッケー、ちゃんとブーメランを消せて、相手の冷静な判断、ジャンピングアクション、トゲも一発に曲がってる、待って、俺方落ちちゃった、俺方落ちちゃった、もったいない、ダブル打って当てるしかない、パー、何当たってんだよ、すげえ、クソ呪われてるぐらい1位取れない、久しぶりのこのマリオカート、ゾクゾクする、ワクワクする、ムシャムシャする、ここクソコース、スタート人々道場、俺は絶対今日自然で勝つからね、お前らが、お前らが何をしてこようが、お前らが 何をしてこようが、俺はテスト前日に絶対勝ってみせる、風起こせ、風起こせ、お前、お前、俺赤コロだぞ、はい、さよなら、ねえ、なんでそれでさ、なんで普通にいけないわけ、無理解ができない、今のでいけなかったらどこに行けんの、逆に、逆にどこに、もうバカがいるもん、まだバカがいるんだもん、こうやって、これバカがいるんだよね、こうやってだろうがして、まあ、まあ俺全然こっから勝つけどね、さっきの、さっきのバカに仕返しをしたい、まあさっき俺やってくれたよ、お前一人やっといて、絶対受けて、素晴らしい、やられてる、ジャンピングアクション決めて、素晴らしい位置の出方、素晴らしい位置の出方をして、ブーメラン当たりません、防御、ナイス、音声認識、さあ時もさっき言ったばっかりだから、もうコマ行くよ、コマ行きますって、ジャンピングアクション、ファイフラムなし、ファイフラムなし、この、しかも素晴らしい場所で、素晴らしい場所で、カーブが落ちちゃったらファイフラム当たりません、来てんな後ろから、マジこっから、こっから油断厳禁、油断厳禁で勝ちます、取られる、しっかりリスクを、リスク決めて、もうそれヤバすぎでしょ、それヤバすぎるんだよね、それ強すぎるんだよね、ボム置かれたら終わりなんだよね、ジャンピングアクション、もう最強、ねえそれ強すぎじゃん、それ強すぎじゃん、強すぎじゃんそれは、もう泣いても笑ってもこれが最後にするわ、もう今日散々やったよね、もう結構なレース2、30分ぐらいやったよね、あもうお腹いっぱいでしょみんなも、うん、チーズランド、俺の庭で、ここテスト前日だろうが、スター当日だろうが、相手がストーカーだろうが誰だろうが、俺が勝つ、俺が勝ってみせる、このコースは、このコースだけに関しては俺マジジャパンにも勝ってる、日本代表相手に俺勝ってるから一回、はい、あもうそういうの全然痛くも痒くもない、痛くも痒くもないということを先にお前に伝えとくわ。
あの痛くも痒くもない痛くも痒くもないです。引いたら怒る、引いたら怒るからちゃんと避けて、怒らないようにする。まずは自ら怒らないようにするために何ができるかというのをまず考えていきたい、うん、2022年の後半は。あ、もういいいい、ですぐ使う。オッケーオッケー、いいんじゃない、いいんじゃない、全然いいと思う、全然いいと思う。スター、あー、いいの引いた、すげえいいの引いた。もうすぐ打つよ、もう回とか出してもいい、全然構わない。ポンだろうかな、強すぎちゃうんじゃない、これ完璧なんじゃない。あと運ぶだけで勝ちでしょ、運ぶだけで勝ちと見た。前回してたけど、多分前なら、前ならおそらくだけど、誰もねえ、もう一発あるんだね、そうなんだね、面白いね、本当に本当に面白い、このゲームようやく希望の光見えると思ったけど、あ、でもキラーが1個2個といって、でトゲもいって、悪くないんじゃない、もう1個いって、これキラー出んじゃない、出ない、なるほど、これもすぐ使う、これもすぐ使ってもう1回キラー引かないと勝てない。だろうかな、引いちゃった引いちゃったんだよね、絶対勝つ、絶対勝つ。モグラ気をつけて、モグラマジ気をつけて、はい、やった、くそいって、うわ絶対勝て、オッケー、トゲいった、絶対勝て、サンダー振れ、戦闘キラー俺だからね、戦闘キラー俺で負けるはずがない、負けるはずがない、誰かあのキラーを化けれ、あいつのねえ赤コーナーだってやがったら勝ってたじゃん。ちょマジ本当の最終レースいくわ、もうこれでもう時間で編集間に合わない、今もう4時半、4時34分、6時にはこの動画公開されてる、ここスタート、もう最初6レースしかやらないとか言ってたけど、もうそんな関係ない、うん、俺が満足するまでやる、それだって俺のチャンネルだもん、誰にも何も言われる筋合いはないんだよ、俺が満足するまでやるのがマリオカート、うん、俺のチャンネル。まずこう沢田には絶対勝つ、沢田には絶対勝つ、沢田ではない、沢田かもしんない、沢田には絶対勝つ、沢田しまく、あ、初戦メダル取りに行くタイプで、ね、爆殺する、しない、お前投げた瞬間に終わるからな、ダボ交換して、で赤コロもう一回投げちゃう、やれてるでしょ、で意味がわからない、なぜそれがやれてないのか説明しろ、います誰か、まあ、消しますよね、そりゃそれは消しますよ、それは消して、沢田と俺の戦い、沢田と俺の戦い、本当の沢を どっちが本当の沢が決めようじゃないか、はい、トゲいった、はい、沢どうする、さあお前トゲ受ける、まあ、譲る、はい、絶対譲られません、それお疲れ様、お疲れ様、沢田お疲れ様、お前そこで譲れると思うね、安直な考えます、捨てろ、お前がそこで譲れると思うのは、はい、はい、ちゃんと防御あります、甘すぎ、沢田甘すぎて草、沢田が甘すぎて草、マジで俺のこと誰だと思ってんだ、お前真の沢田ぞ、沢田が沢に結果だって2億年早い、なんで消せてないの、花お前さ、沢田お前さ停止したらお前終わりだからな、まず終わりを告げる挨拶になるからね、バナね、これクラあるからトゲが来ても譲られても大丈夫っていう、はい、沢田もう一回受けて、はい、沢田にもう一回受けてもらって、沢田お疲れ様して、キノを引いて最高、神谷振らなきゃ勝ち、神谷に振らなきゃ俺の勝ち、絶対勝つ、集中、もうここしかないでしょ、あ、これ言ってる、最高、やられて、キノ使ってもう一体でしょ、これは